こんにちは、ホテル暮らし YouTuber の静香です。今日は今このね、新車のシエラを納車したので、納車の様子だったりシエラを乗った感想とかちょっとお届けしていきたいと思います。まあね、見てお分かりの通り、車内の感じはジムニーとほとんど変わらないです。で、シエラの外装とかもちょっとお届けしたいなと思うんですが、すごく汚れているので早速洗車に行きたいと思います。ということで行ってみましょう。レッツポー。皆さん見えるでしょうか。15キロです。まだ、しかもね、ガソリン満タンに入れてくれてる。嬉しい。マルゲンさん、ありがとうございます。めっちゃ嬉しい配慮だよね。アップルカープレイが搭載されているので、 Google の方で入れていきたいと思います。はい、とりあえずもう一回ガソリンスタンドに行って洗車していきたいと思います。よし。おーおー、わーすごい、全然違うね。滑らか。サイドブレーキ下げてなかった。すごい滑らかだね。すごいすごい。こんなに違うの。すごいよ。なんかさ、運転してる感覚はもう内装も全部ジムニーと一緒だから感覚的には変わんないんだけど、すごいめっちゃ滑らかよ。見た目とかも全然変わんないんだけど、運転してる感じが全然違うの。まずね、このエンジン踏んだ時の発車のこの滑らかさっていうのかな、あ、全然違いますね。さっきまでこうジムニー乗ってたから、その違いがよくわかる。シエラってこんなに滑らかなんだね。こりゃいいわ。メーターが16キロになった。ドラレコもついてる。新車を納車して早速洗っていきます。じゃん、ちゃんとシエラですよ。はい、今ですね、洗車来たついでにもうね、あのフロアマットとかを引いちゃおうかなと思います。シートも剥がしちゃいます。ピカーン、めっちゃ綺麗。まずは後部座席。これね、本当にね、シンデレラフィット。オッケー。ジムニーもジムニーシエラも一緒ですね。やっぱりいいね。運転席側もつけていきたいと思います。はい。ちょうどこの辺の穴にフックを取り付けて、滑らないようにします。 OK。 はい、では一旦洗車とマットの取り付けが終わったので駐車場に移動していきたいと思います。はい、ということで駐車場に着いたので、今から新車のシエラをちょっとご紹介していきたいと思います。本当ね、ジムニーと中は全く変わりません。こんな感じです。今回もグレードは X シートになっております。見やすいようにドア開けっぱにしています。はい、助手席側もちょっとお届けしようかな。もうね、あのマットは引いています。純正マットではないんですが、本当にね、シンデレラフィットでいい感じです。もし気になる方は楽天ルームリンク概要欄に貼ってるので見てみてください。こんな感じですね。うんうん、いい感じ。扉を閉めた状態だとこんな感じです。このね、オーバーフェンダーがかっこいいんですよ、シエラは。ここもね、初めて見たんですけど、シエラってなってるんですね。すごい。じゃあラゲージスペースも開けていきましょう。
んな感じです。ここもね、以前のジムニーと一緒です。 XC なのでここスペースがあります。いつもねお掃除道具とか入れています。このね後部座席の、ま、シートベルトなんですけど、こんな感じで、はい、使わない場合は折りたたんで収納することもできます。この部分ですね、紐でこうやると抜くことができます。しまえます。はい、いい感じです。私はね、いつもここにヨガマットとか敷いて荷物を収納しています。はい、というわけで今日はジムニーシエラの納車の様子をお届けさせていただいたんですが、いかがだったでしょうか。那覇新港から、まあ、駐車場までね、今日今運転してきて思ったのは、運転してる時にこのサイドミラーにオーバーフェンダーが映るんですよ。もうその時ねテンションめっちゃ上がりますね。うわーみたいな、シエラに乗ってるみたいな感じでね、めちゃくちゃテンション上がりました。あとね、沖縄だからかな、結構ねあのジムニーが本当に多いんですよ。だからもう今日駐車場戻るまでもジムニーにもう 5,6 台こうすれ違ったんですけど、その度にね感じるあの優越感、何なんだろう今までジムニー乗ってたんですけど、こうシエラに乗ってから感じるあのなんか、乗り換えた人思いません？ちょっと共感者いないかなっていう感じなんですけど、まあ、やっぱりねエンジンが違うからかすごく運転も滑らかだし、かなり満足度高いですね。はい、またねこのジムニーとシエラの、乗り比べというか比較の YouTube とかも別動画で上げていきたいと思うので、よかったら次回の動画も楽しみにしていただけると嬉しいです。では今日はこの辺で終わりたいと思います。私の YouTube ではホテル暮らしや沖縄移住のこと、また愛車のシエラのことも発信していきたいと思うので、よかったらチャンネル登録とグッドボタンで応援していただけると嬉しいです。ではまた次回の YouTube でお会いしましょう。バイバーイ。